はい、どうも皆さんこんにちは、ピクトンです。今日はですね、前回、この村を発見したと同時にですね、こちら、ほら、見えますか？ピラミッドの方が、見つけました。で、次の動画でですね、コロスケと一緒に、このピラミッドの中を見ようと思うんですけれども、皆さんご存知かと思いますが、実はあのピラミッドですね、あの中に宝箱あるんですけれども、まあ下に降りると、トラップが発動して、なんかおったな、はいか、トラップが発動してですね、すべての、アイテムがぶっ飛んでしまうという、仕組みになっております。で、私はですね、何回かやったことあるんで、この、トラップ知ってるんですけれども、ポロスケさんですね、ポロスケさん実は何も知らない人なので、絶対にこのトラップ引っかかると思いますので、それをですね、動画で、皆様にお見せしたいんですけれども、まあ、アイテムちょっともったいないので、事前に、くり抜いておきたいと思います。はい。で、ピラミッドの中ですね、実はこの紫色のここの下、掘っていくとですね、その下に宝箱が何個かあるという形になっております。ただ、当然ですね、先ほど、言った通り、このまま行くと全て爆発してしまう形になります。これですね、この宝箱があります。で、実はこれ、石ではなくてですね、感圧板になってます。で、ここ踏むと、この、感圧板の下にですね、TNT 爆弾がいっぱいあって、すべてぶっ飛んでしまうという仕組みになっております。では、今回は番外編ですね、ホロスケさんが今いないうちに、ちょっと宝箱の中身だけくり抜いちゃおうと思います。じゃあ行きましょう。ああ危ない。なんてこと。さあ、続きやっていきましょう。よいしょ。やば、危うく番外編でピラミッド台無しにしてまうとこでした。そしたら最後掘っていく。考えましょう。はい、戻ってきました。あれはもう危ないので取れないですね。ですので、ここですね。ここから、下に掘っていきたいと思います。はい、ここ石ではなくて感圧板になってますね。で、ちょっとですね、下の方、どうなってるのか見てみたいと思います。はい、これわかりますか皆さん。ほら、こういう形で感圧板の周りの石の、とこですね、全部こう TNT 爆弾がある感じです。ちょっと松明取ってきます。はい、まあ、ちょっとですね、試しに、こんな感じでちょっと、どこか近くに洞窟ありますね。こんな形で全て TNT の爆弾で、囲まれています。で、これちょっと、あ、これ実は真ん中にもこれあるんですね。ということで、ホロスケさんはこの TNT 爆弾で、ぶっ飛ぶという、ストーリーになります。なんで、わからないように、埋めていきましょう。よっかな。ではですね、早速この4つの、宝箱をくり抜いていきましょう。
の、これな、馬よろいって言うんですかね。ほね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 、すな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 、ゾンビ。はい、ハズレです。そしたら、ちょっと怖いんで、横をちょっとくり抜いて、はい、次、せーの、はい、見事に、ハズレです。では、3つ目ですね、見てみたいと思います。せーの、よっ、おっ、エメラルドが変わりますね。ただもうちょっといいのなかったのかな。では、次、最後ですね。せーの、あー、ここも外れ。いや、すはい、そしたらですね、ここ盗賊にあったようになっちゃってるんで、わからないように埋めていきたいと思います。これ進むじゃない、これか、ここ、あれ、あ、逆、こうね、あ、こうね、とりあえずちょっと村に戻って朝になるまで待機したいと思います。今のうちにですね、せっかくゲットしたアイテムは、ここに隠しておきましょう。はい、いや、ちょっと待って、うん、まさか番外編でこんなにも苦戦するとは思ってなかったんですが、ちょっとあいつらをどうにかしてやらないと、アイテムが少なくなって頑張れるかな。剣2つ、どないしたんやかな。次こそ、どんな、あ、これ修正するの大変やな、これ。ああ、ちょっと、とりあえず巻き潰し。これでとりあえず安全確保。よし、帰ろう。はい、ということでですね、なんとかピラミッド修復できました。だいぶ形変わってしまいましたけど、ではですね、次本編でホロスケさんが、見事
爆発されるのを楽しみに見てまいりましょう。では番外編でした。バイバーイ。